配信外はいろんな配信者にめっちゃコメ書いてるけどね。コラボしてないんだけど、他配信者の枠に行ってコメ書いて、先日お病気になって今体療養されてる厚見拓磨って一人じゃん、あの釣り系の YouTuber で、ね、その人と仲いいジュエリーっていうなんか可愛らしい巨乳の女の子がいるんだよ、 YouTuber で。俺よく見てて、絶対二人付き合っとるよなとかって勝手に言ってるんだけど、ジュエリーがツイキャスやってたんで、あのずっと可愛いってコメ書いてた、うん、向こう俺のこと知ってんのかな。書いては閉じて書いては閉じて、なんか無視されたらへこむから拾ってくれてたのかがわからないけど、なんか3、4回ぐらい可愛いとか言って書いてた。やってることクソキモやないかって。え、それとかセラ、この前言ったけどセラちゃんがなんかネタでね、エンターテインメントで彼氏募集とつまちやってる時に俺とデートしようよって書いて、その場の配信の空気ぶっ壊したりとか、ハイハラ、配信ハラスメント、配信ハラスメントかな。ちょっと恥ずかしいのは、あんまりノリラジいなさそうな、ちょっと過疎系のところの、配信でもいるから、リスナーが。ノリユキこんなとこまで来てるとか言ってやられるから、ちょっとね、めげずに頑張ろうかなと思ってんだけど。あ、ウド鈴木の配信もいた。よう知っとるね。米も見ねえのに枠開けてんじゃねえよ。所詮テレビの向こう側のタレントだなとか言って、テレビの中はタレントだけど、出てきたら何も大したことねえなつって、ずーっと書いてたの、本当に。読まねえなら終わりやとか言って、このウドがよとか言って、ガチギレして米書いてたの、俺。うん。ゴミつまらんかったんで、マジで。ゴミつまらんかったの、本当に。そしたらなんか読まねえなって言ったら、なんかもう年取って読めなくなったんだよとか。読まないんじゃなくて読めなくなったんだよって、ウドが拾うんじゃなくて横のアシスタントみたいなやつが拾ってて、マジつまらんかったからね、本当に。ねえ、マジで。いや、芸人が別にプライベートで配信してもいいけど、芸人の名前でプライベート配信したら芸人いじられるんだから、嫌だったらプラベアカ作れや。芸人はよ。なあ、いいよ。ねえ、お前の芸とか、ねえ、いいよ、話術とか、ね、いろんなネタあるかもしれないけど、それをテレビの中でしかやらねえっつんだったら、それは確かに価値として大事なこと。プライドもあるし、それは好きにしてくれ。でも、そのアカウントで放送したら、見てるファンの人や他の人はお前の名前で見に来てるんだよ。タレントとして見てるんだよ。だからゲイしてくれとも言うし、そういう話になるじゃん。それが無理なんだったら、プライベートか作ってもらって構わん？おかしいじゃん、だって。やってること。何？たらたら配信したいんだけど、自分のネームバリュー使わないと人集めらんねえから、その中使ってんの。それでもかそってたけどな。ウド。ああ。マジでさ。なんだろう？ねえ。ようわからんけど、配信舐めてんの？いや、配信舐めるのは構わないけど、お前の名前も傷つくよ？だって、そのまま芸名でやってんだから、配信。どうせさ、テレビだけじゃやっていけねえから、ネットの世界に片足突っ込んでんだろ？ねえ。なんか企んでんだろ？最近の YouTube やら生放送とかでさ、もうテレビとかでもあんまり見かけませんもんね。ほんとに。見かける芸能人は見かけるけど、見かけなくなった人ばっかりネットやってますもんね。バリバリテレビで売れてたら、放送なんかやってる暇なんかないからやれませんもんね。放送やる暇があるっつうことですもんね。だからネットに片足突っ込んで様子伺ってるんでしょ？タレントさんは。そうやってさ、ネット配信だからとかプライベートだからってあぐらかいてるからテレビの出演数も減ってんじゃないの？おう、ファンが見てんだぞお前。ねえ、コメント放置すんなら枠開けんなや。ネット放送だからとかなんとか言いながら、それ適当なことやってっから、そういうのが仕事にも影響してん、違うの？テレビでおもろいからっつってさ、ネットでもおもろいかどうかわからんからな。マジで見してくんないと。ねえ、30分ぐらいさ、帰りのさ、秋田からの新幹線で見てたけど、別に面白くなかったよ。なんか身内ネタで、スタッフだか後輩だか、マネージャーだかわかんないけど、酒飲みながらブツブツ喋って、ただ絵はタレントさんが映ってるっていう、それだけのことで、うん。本当に芸できるんですか？マジで。恥ずかしくないの？逆に。テレビであんなに露出してて、ねえ、あんなに露出してて、マジ200人とか、恥ずかしくないの？マジで。よう枠開けるわ。プライドないの？マジで。プライベートだからプライドないの？うん、なんだプライベートって。放送つけてる時点でプライベートもクソもなくね？タレント名で。なあ。本当のプライベートだったら枠開けんだよ。ネットで見せちゃってる時点でもうプライベートじゃねえじゃん。うん、意味不明なんだけど、プライベートで逃げんなよ。野田総理ってやつがもういるんだよ、ツイキャスには。ウドじゃなくても。ねえ、
仏造りっていうブツブツのなあ、野田造りって似たようなやついるんだよ。ってやつだったらいるんだよ。なんかバカにされると腹立つわ、配信を。芸人だかなんだかわからんけどさ。でもなんか地味に安島は当たりかけてる気はするけどね。なんかプライベートをさらけすぎて、母ちゃんとこ行って母ちゃんに飯作ってもらってなんか泣きそうな顔しながら飯食ってやっぱうめえわとか言いながら、なんかなんかマティアス系の配信を続けてて、安島はちょっと閲覧増えてたけどね。